今までの企画コンセプトの回をご覧いただければ、私のゲームの企画はロジカルに考案されているということがよくわかると思います。大体のものが課題があり、それを解決するという企画になっている。しかしスマブラデラックスのコンセプトは非常にシンプルです。それはズバリ、スマブラを飛躍的にパワーアップすること。完成したスマブラデラックスと初代スマブラを比較するとよくわかると思うのですが、ファイター、ステージ、グラフィック、エフェクト、モーション、サウンド、ボリューム、プレイ感覚、アイテム、おまけなどが全てパワーアップしています。これは任天堂64しか知らない当時の人の目には衝撃的に映ったことと思います。任天堂64はマシン性質的にも開発環境的にもかなり厳しいものがありました。何しろ初代スマブラの場合、1ファイターが300ポリゴンぐらい、3人以上対戦時には200ポリゴンぐらいになります。よくわからない単位だって。まあ海底用の、格闘的なゲームの中ではおそらく最低に近い非常に厳しい水準でしょうね。そりゃあサムスの足とか三角になりますね。ファイターに貼り付けるテクスチャーに至っては64×64 ドットとか 32×32 ドットぐらいを使っていました。小さい。スマブラデラックスではゲームキューブが使われたため性能がグーンとアップしました。そして64よりはゲームもはるかに作りやすいです。加えて私としては初めての光ディスクによる開発になります。これにより遅れながらストリーミング再生、つまり生音収録による音楽が使えるようになります。初めてストリーミング再生を起用するにあたり、オーケストラを数曲に採用しています。このことがきっかけになって10年間続いたプレススタートを開催したり、自作以降に投入する音楽家さんの共演につながっていきます。CG ムービーの導入も初ですね。全く休みがなかったため正月休みを返上して絵コンテを描いていました。導入されたおまけ要素の一つにフィギュアというものがあります。ゲーム内に採用できるキャラクターには限度があるけれど、任天堂の歴史を踏まえた様々なキャラクターの収集物が集まり、またガイドされるというのは大きな喜びになるだろうと思い導入しています。この制作にはクリーチャーズさんなど本制作チーム外の方々にもご協力いただいています。多大な労力をかけてまで作る価値があるのかという自問自答や他の人からの問いはいつもありますが、ゲームに限らず多くの作品は他にないということでできている必要があると考えています。その最大の特徴をフルに生かすべく力を入れて取り組みました。まあもちろんいつも力は入れているのですが、スマブラデラックスが発表あるいは発売される頃には世界の期待も膨らんでいました。それに十分に応えられるものにはなったと思うのですが、いかがでしょうかって言っても当時の人しか分かんないですよね。スマブラデラックスはゲームキューブのソフトの中では一番の売り上げとなっております。はい、次の企画コンセプトのカテゴリーはカービィのエアライドのお話です。